はい、実況させていただいております。ロックマンです。よろしくお願いします。今日はね、PC エンジン版のね、ファイナルブラスターですね。こちらをやっていきたいと思います。よろしくお願いいたします。いいよ。もう懐かしいな。普通のね、シューティングゲームですよ、これはね。割と難易度高いんですけどね、これ。うわ、久しぶりやな、このゲームな。結構難易度高いんですよね、このゲームね。割ともね、難易度高かったというイメージが強いですね。こういうね、ナムコのね、シューティングゲームでこういうメカニックなやつってあんまりなかったですよね。ゼビウスもメカニックですけど、まあ、世界観がこんなんじゃないですからね。こんなちょっとこうね、斬新な気がしますよ。ナムコでね、こういうシューティングってあんまりなかったですからね。あぶね。お、すごい。こいつできた。ギャプラーやったっけ？ギャプラーかなんかそんな名前じゃなかった。これゼビウスに出てきたあれですよ。鉄板ですよね。さすがナムコや。レーザーになった、レーザー。1名のボスや。音楽はなかなかかっこいいですよね、このゲームね。弱っ。もう倒した。このレーザーが強かったんやろね。ミス0、ステージ2、レベル2か。これは強いぞ、かなり。この装備は。おお、怖っ、びっくりした。いや、でも今日はね、このゲームやってて調子がいいですよね。一面でね、ゲームオーバーなる時もあったぐらいですからね。調子がいいですよ、今日は。一発で一面クリアできましたしね。あー、しまった。うわー、死ぬときは連続で死ぬんですよ、このゲームは。それぐらい難易度高いんですよね。うわー、もうゲームオーバーですよ。早っ。これコンテにあったっけな。あ、ないかな。クレジットって書いてあるな。あ、あるじゃん、コンティニュー。あるじゃん、よかったよ。クレジットあるから、やるか。でも難しいな。相当難しいな。クレジット読んでもね、クリアできるかどうかです。お、怖っ。爆発するからね。お、バリアになった。バリアというよりはシールドっぽいな。ちょっと待った、連打機能を使うか。
くのが助かるわ。連打機能あるとね、シューティングゲームってね、余裕が、ちょっと余裕ができるんですよ。避ける余裕ができるんですよね。連打してるとね、まあ、自分の連打でやるとね、避ける方に集中がね、できないんですよね。連打もやらなきゃいけないから。あー、しまった。打ちっぱなしでいけるっていうのがだいぶ違うんですよ。気持ち的にね、余裕が出るんですよね。うわ、誘導やったな、今の。強くなった。このゲームはでもなんかアーケードゲームであったゲームなのかな、どうなんでしょうね。それがわからないんですよね。これなんか PC エンジンオリジナルなのかもしれませんけど、これあったのかな、アーケードにね。どうだったんでしょうね。あー、しまった。アーケードでは聞いたことないですよね、このゲームね。PC エンジンオリジナルかもしれない。あ、ボスや。ああ、これ残るんや。ある程度、レーザーが。ああ、しまった。ゲームはちゃう。ああ。難しいな。また最初からやんね、これ。おお、怖っ。何今のは。これね、昔プレイしてね、どこまで行ったか全く覚えてないですからね。3面ぐらいまでは行ったような気もするんですけどね。ああ。なんか変な誘導みたいなのがね、これ嫌やね、この変な、こんな変な球ね。こんなん行けるわけないやん。赤い誘導みたいな球ね。アップアップあった。ああ、終わった。ダメだこりゃ。これね、クレジットあるけど、何回も同じとこやるのもあれやから、これで終わりにしましょうか。はい。終わらせていただきます。ご視聴ありがとうございました。もしよかったら YouTube のチャンネル登録お願いします。